はい、皆さんこんばんは。本日はですね、アーマーワークスサイバーガンのデザートイーグルをご紹介したいと思います。この銃はですね、私のではなく、いつもお借りしているワトさんからお借りした銃になります。いつもありがとうございます。デザートイーグル、非常に有名な銃なんですが、実銃の話を少しだけしますと、マグナムリサーチャーがデザインして IMI、イスラエルミリタリーインダストリーズが、製造する大型のですねオートマチック拳銃になります。世界最強のオートマチック拳銃と言われているようで、50口径弾を使用するというのが特徴だと思います。以前にですねワトさんがですね保有していた東京マリンのですねデザートイーグル、こちらは私も撃たせていただいたことがあるんですけれども、丸いのもですね、エアガンの中でもやっぱり迫力あるチャージだったのを覚えています。私的にはですね手がちょっと小さいので、こちらグリップが結構大きめということもあり、購入はしていなかったんですけれども、今回このアーマーワークスのデザートイーグルはフルストロークということもあるので、東京マルイとの違いも気になっていたので今回お借りいたしました。はい、手にした印象になりますけれども、やはり手に取るとですねやはり大きさを感じられるのがこの銃の特徴だと思います。もはやハンドガンとは言えないレベルぐらいなんじゃないかなというふうに思います。重量もですね、1キロ超えでやはり非常に重く感じます。あとグリップもやっぱり太くてですね、私にはちょっと持て余す太さですね。あとアーマーワークス社の方がですね東京マルイと比べて色合いですね、マットブラックもうちょっと艶消しな感じがしました。やはり今回のですねアーマーワークス製の売りはですねやはりスライドのですねフルストロークからと思います。はい、マズロはですね50口径仕様になります。やはりハンドキャノンと言われる迫力あるマズルフェイスですね。はい、フロントサイトリアサイトともにですねホワイトドット等はありません。はい、あとこちらのリアサイトはワトさんの方でカスタムしたサイトらしくて、標準のはですね、はい、こちらのリアサイトになります。はい、フロントのところにですねこちら 50AE という刻印が入っています。こちら東京マルイにはなかった刻印になります。はい、アウターバレルの上部にはですねマウントベースがあります。ただしこちらのマウントベースはですねデザートイーグル専用のマウントリングが取り付け可能のようです。はい、左側の刻印はこの通りになっています。刻印のフォントはですね東京マルイとちょっとだいぶ違いますね。はい、こちらが東京マルイで、はい、比較するとですねちょっとフォントがだいぶ違うかなというのがお分かりいただけるかと思います。はい、あとですね記載内容もアーマーワークスのやつはですねこちらマグナムリサーチっていうのが書いてあると思うんですね。ただ東京マルイのはイスラエルミリタリーインダストリーズというここの刻印のですね内容の違いもあります。はい、アーマーワークスの製品はですねマグナムリサーチ社のですね公認ライセンスモデルらしいので、刻印やロゴもですね実銃通りのようです。はい、スライドストップはですね左側のみになります。こちらはですね金属で、ここの部分はスチールみたいですね。この部分はスチールではないようです。はい、トリガーのですね前面にはセレーションが入っています。はい、あとトリガーアップルはですね普通かなというふうに思います。はい、マガジンキャッチャーはこちらになります。左側のみでボタンはちょっと小さめかなというふうに思います。はい、グリップはですね50口径弾を使用するためにかなりの太さと大きさだと思います。あとこちらにですねマグナムリサーチ社のですねロゴが入っています。こちら東京マルイはこちらですね IMI の刻印になります。はい、あとグリップなんですけどこの触り心地は意外とですね
アーマーワークスの方はツルツルしてますね。これは東京丸井の方が少しグリップ力が高いというふうに感じました。はい、セーフティーレバーですね。こちら左右にあるアンビタイプになります。このセーフティーレバーはですね、カスタム品らしく、純正品はですね、このような形になります。はい、スライド右側にもですね、マグナムリサーチの刻印や、あとシリアルナンバーも刻印されています。はい、マガジンの相談数はですね、25発です。このマガジンですね、前方にスリットがないタイプになります。あとですね、東京丸井のマガジンとはですね、これが丸井のデザートイーグルのマガジンですが、はい、作りがちょっと違うので、これ互換性はないというふうに思います。はい、それでは通常分解したいと思います。マガジンは抜いておきます。はい、こちらですね。このボタンを押しながらですね、このレバーを下げると前方にですね、この通り分解ができます。で、今ちょっとこんなのが、これがリコイルスプリングガイドですね。で、この後アウターバレルをこの通り簡単に抜くことができます。はい、ここがですね、チャンバー付近ですが、ここがホップダイヤルになりますね。で、これアウターバレルとインナーバレル、このピンですね、これを抜くことで取り外しが可能のようです。はい、スライドになりますが、このシリンダーものすごく大きいですね。はい。あとちょっと気になったんですけど、ここ溝があるんですよね。で、これちょっと調べたらですね、ここにスライドストップがかかるノッチ削れ対策の金属が入ってるはずなんですが、ちょっと私がお借りした時にはもうちょっとなかったんですね。で、もともとついてなかったのかちょっとわからないんですが、これ多分ですね、ここにですね、ノッチ削れ対策の金属が入ってた後だと思います。はい、リコイルスプリングとガイド、これはガイドともにですね、スチール製になります。はい、機関部ですが、ハンマーもトリガーバーもですね、スチール製ではないですね。はい、はい、それでは元に戻していきます。はい、元に戻りました。はい、全体の感想になりますけれども、デザートイーグルの打ち味はやっぱりですね、迫力がありますね。大口径らしく、重くゆっくりとしたスライド交代が味わえることができます。あと見た目もですね、マットブラックで、あとリアル刻印など、私は非常に満足できるものだと思いました。ただですね、実写の迫力はですね、東京丸井製の方がちょっとあるかなというのもちょっと感じました。この点フルストロークというアドバンテージがあったはずなんですが、迫力という点では私の感想ですけれども、丸井製の方が強かったです。あと命中精度はですね、近距離では全く問題なかったです。私の感覚だと狙った場所より少し上に行く傾向があるかなというふうには思いました。あと実写動画を見ていただければ分かるんですけれども、やはり打った後にですね、ちょっとしたマズルジャンプや、あと腕がぶれる模様などですね、かなりの衝撃を受けていることが分かるかと思います。あとですね、スライドストップ、こちらはですね、確実に止まってですね、マガジンが適温であれば、実写上全く問題ないかなというふうに思いました。あと気になるのはですね、フルストローク時にですね、ノズルがたまに残っちゃうことがあって、
これはちょっとすり合わせが必要なのかなと思いました。はい、マグナムリサーチ社のですね、正式ライセンスによる刻印やフルストローク、あと安定な実写性能などですね、製品としては非常に良い製品だと私は感じました。また値段的にもですね、国内メーカーとほぼ変わらない値段というのもあって、この点もですね、非常に評価できる点ではないかなというふうに思います。デザートイーグル好きの方にはですね、持っていて損はない製品かなというふうに感じました。はい、それではこの後実写シーンもございますので、よろしければそちらもご覧ください。
はい、最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。